ダイナモ的な存在としてチームを活性化できる、チームに必要不可欠なオールマイティープレイヤーパクチソン。そんなパクチソンは欧州の主要リーグで最も成功を収めたアジア人選手の一人としても知られています。しかし徹底的に調べてみたところ、子供時代は体の小ささに悩んだり、海外移籍当初は心理的スランプに陥ってしまうなど、壮絶な人生を送ってきているんです。早速パクチソンの人生を見ていきましょう。子供時代。1981年3月30日に大韓民国全羅南道古墳群で生まれたパクチソン。そんなパクチソンは幼い頃からサッカーを見るのが好きだったこともあり、自身も小学4年の時にサッカーを始めます。サッカーを始めてからはめきめきと成長していき、パスやドリブルの精度は子供の頃からすでに一級品でした。しかしそれでもパクチソンの子供時代は体が他の子供たちよりも小さかったこともあり、韓国サッカーでは全くの無名選手。実際にパクチソン自身も高校時代は K リーグのスカウトに注目されなかったと振り返っています。それでも当時パクチソンのポテンシャルを信じていた父は、彼に栄養たっぷりの食事を与えるために精肉販売の仕事に就職。また両親は時にパクチソンの背をより大きくするために薬草や茹でたカエルのジュースと鹿の血を混ぜたハーブウォーターなどを飲ませていたそうです。そしてパクチソン自身もプロのサッカー選手になるために毎日日記帳をつけて徹底的に自分と向き合います。そんなパクチソンと両親の努力が実ったのか、1999年には明治大学校監督のキム・ヒテにその才能を見出され、特待生として明治大学校に入学。するとパクチソンの高いサッカーテクニックを見たキム・ヒテ監督は、パクの才能をすぐにプロで開花させるべきと考え始めます。そしてキム・ヒテ監督と旧知の間柄でもある当時の京都パープルサンガ監督木村文治総監督に相談した結果、パクチソンの京都加入が実現。その後パクチソンは2001年に来日し、日本でプロデビューを果たすことになりました。京都パープルサンガ時代。パクチソンは京都加入後1シーズン目から中盤の控えとして活躍。また京都が J2 に降格した2シーズン目には主にボランチのポジションで38試合に出場し、めきめきと頭角を現します。さらに J1 に昇格した3シーズン目にはウイングにコンバートされると、松井大輔、黒部輝明と強力な3トップを形成。シーズン途中には日韓ワールドカップの韓国代表としても出場し、ポルトガル相手にゴールを決めるなど、韓国のベスト4進出に大きく貢献しました。また松井大輔によると、パクチソンは日韓ワールドカップ終了後、一つ一つのプレーに自信が見え、まるで別人のようになって帰ってきたとのこと。やはりワールドカップで活躍するということはサッカー選手にとって大きな自信になるようですね。パクチソンはワールドカップで自信をつけた勢いそのままに、第82回天皇杯の決勝でも同点ゴールを決め、京都の逆転優勝に貢献。そしてこの活躍が認められ、シーズン途中にオランダの強豪 PSV アイントホーフェンへの移籍が決まります。 PSV 移籍に関してパクチソンは、残る試合チームでベストを尽くし、日本のファンに良いイメージを残したい、 PSV を経てビッグリーグ進出を果たしたいと抱負を語りました。ちなみにパクチソンは日本語がペラペラなことや人当たりの良い性格なこともあり、松井大輔とは親友の関係。そんな松井大輔はパクチソンについて、パクチソンはケチですよ。僕よりはるかに稼いでいるはずなのに一度もご飯をおごってくれたことがないと、親友ならではの意外な一面について語っています。 PSV アイントホーフェン時代。大きな期待を背負って PSV へと移籍したパクチソンでしたが、1年目のシーズンには一時期不調に。オランダ紙の報道によると、不調の理由は交際していた年上の女性と別れたことによる心理的スランプでした。さらにパクチソンはこうした報道に嫌気がさすと、ますます塞ぎ込み負のスパイラルに入ってしまいます。それでも2シーズン目からは不調を抜け出し、チームの主力として活躍。特に3年目のシーズンは中心選手としてチームを牽引し、2004-05シーズンのチャンピオンズリーグでは PSV を準決勝にまで導きました。この活躍によりパクチソンは UEFA が発表した2005年のフォワード部門でシェフチェンコ、アドリアーノ、エトー、ロナウジーニョといったスーパースターたちと共に MVP 候補に選出。多くのビッグクラブがパクチソンに注目を寄せるようになりました。
また、パクチソンのプレイに魅了されたペースペンのサポーターはパクチソンの歌を作曲。この歌はソングフォーパクと名付けられ、ペースペの公式アルバムペースペカンピウンに収録されています。マンチェスターユナイテッド時代、ペースペでの活躍が認められたパクチソンは2005年7月にイングランドの強豪マンチェスターユナイテッドに移籍。しかし当時はまだプレミアリーグで成功を収めたアジア人選手がいなかったことから、パクチソンはただのアジア向けの広告塔と、その実力を疑問視するファンが多くいました。しかし2005-06シーズンの開幕戦でパクチソンは初出場を果たすと、早速攻守にわたり献身的なプレースタイルと質の高いフリーランニングで活躍。最終的にレギュラーとしてプレミアリーグに出場し続け、33試合に出場し2得点7アシストを記録します。そしてシーズンが終了する頃にはセンターフォワード以外はどこでもこなせる高い順応性、酸素タンクと呼ばれるほどの運動量が評価され、パクチソンの実力に懐疑的な目を向けるファンは少なくなっていました。さらにこのパクチソンの活躍の理由には同僚のサポートが大きく影響していたようで、そのうちの一人が元フランス代表のパトリス・エブラ。親友のエブラに関してパクチソンは、最初は全然一緒にいなかったんだけど徐々に仲良くなっていったんだ、お互い近くに住んでいて2人ともウィニングイレブンをやっていたことが大きいかな、よくお互いの家で一緒に夕食をとったりゲームをプレイしたりした、そうやって仲良くなっていったんだ、とのコメントを残しています。またマンチェスターユナイテッドが主催するパーティーにおいて、ほとんどの選手が妻や恋人をエスコートして出席する中、パクチソンだけは一人で会場に現れ、エブラと一緒に隅っこで携帯ゲームをやっていたそうです。その後パクチソンはプレミアリーグにとどまらず、チャンピオンズリーグでも印象的な活躍を披露。特に2007-08シーズンのチャンピオンズリーグでは準決勝のバルセロナ戦で走行距離12キロを記録するなどの活躍を見せ、決勝進出に大きく貢献します。しかし決勝のチェルシー戦でパクチソンはまさかのベンチ外に。チームを決勝まで導いたパクチソンのベンチ外にはファーガソン監督に裏切られたと韓国でも大きな話題を呼びました。後にこの出来事に関してファーガソン監督は、彼は素晴らしいプレーを披露していた、ただパクの他にも本当に素晴らしい選手たちがいたんだとコメント。またそれでも2008年の決勝での私の問題はパクチソンを完全に除外してしまったことだ、今日に至るまで私が悔いていることかもしれないと口にしました。最終的にマンチェスターユナイテッドは優勝し、パクチソンはアジア人として初めてチャンピオンズリーグのタイトルを手にしましたが、その胸中は複雑なものだったことでしょう。それでもパクチソンは腐ることなく、2008-09シーズンもチームのために走り続けます。するとチャンピオンズリーグの準決勝アーセナル戦では先制ゴールを奪い、チームは決勝へ進出。そして2009年5月27日に行われたバルセロナとの決勝戦で、パクチソンはついにチャンピオンズリーグ決勝の舞台にアジア人として初めてピッチに立ったプレイヤーとなりました。またしっかりパクチソンのプレーに魅了されたマンチェスターユナイテッドのサポーターはパクチソンのチャントを作曲。しかしこのチャントには君は母国で犬を食うといった差別的な歌詞が含まれていたこともあり、パクチソンはあの言葉は韓国人にとって非常に不快なものと嫌悪感をあらわにしました。その後パクチソンは2010年に開催された南アフリカワールドカップに韓国代表として出場。するとパクチソンはグループリーグ第1戦ギリシャ代表との試合でゴールを奪い、これでワールドカップ3大会連続で得点を決めた初めてのアジア人選手となります。そして2010-11シーズンは2位のチェルシーとの天王山でチチャリートへの先制アシストを含んだ攻守にわたる活躍で最大のライバルを下し、プレミアリーグ制覇に貢献。さらにこの優勝によってリバプールが持っていた18回の優勝記録を抜いて、マンチェスターユナイテッドにイングランドフットボール史上最も成功したクラブという称号をもたらしたメンバーの一人となりました。しかしパクチソンは2011-12シーズンを最後にマンチェスターユナイテッドを退団。退団の理由に関してパクチソンは、マンチェスターユナイテッドでの最後のシーズンに僕は怪我をしていないのに5試合連続で欠場しました、その時に私はこれで終わりと思ったんです、クラブを去る時が来たと思いました、と語りました。それでもパクチソンは退団後、イギリスメディアが選ぶマンチェスターユナイテッド史上最高の13番に選出。アーセナルやチェルシー、リバプールといった強豪相手に常に素晴らしいプレーを披露していたパクチソンはビッグゲームプレイヤーと呼ばれ、今でもサポーターたちから愛され続けています。
マンチェスターユナイテッド退団後は QPR へと移籍し、2013年には PSV に復帰。しかしパクチソンは2014年5月14日にパクチソンサッカーセンターで会見を開き、膝の怪我を理由に現役生活からの引退を発表します。引退に際してパクチソンは、私は思っていた以上のことを成し遂げました。私が受けた全てのサポートに本当に感謝しています。どうやって恩返しできるかを考えながら残りの人生を生きていきますと悔いはないことを語り、パクチソンのサッカー人生は幕を閉じました。いかがでしたでしょうか。韓国を代表する英雄パクチソンの人生がよくわかりましたね。他にも皆さんが知っているパクチソンについてのエピソードがあれば、ぜひコメントで教えてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。